紹介に預かりました。というふうに申し上げるところでございますが、今回はそういうのはないということで、ただいまご紹介に預かりませんでした。でございますが、本日はどうぞよろしくお願いいたします。紹介もない、司会もない、そして演題もないという別にユニークなお集まりに参加をさせていただきましたが、今日は、声を上げよう、女の会ということで声を上げるということが、テーマというふうに思いますので、40分弱ほど時間頂戴できるということで、声を上げたいと思います。私が、本日あげたい声、が、ざっくり言って4つ、ございます。それらについてお話をしていきたいと思いますのですが、私があげたい4つの声、その1はですね、まず、集団的自衛権はいらない、集団的自衛権はいらない、必要なのは集団的不戦の誓い。これが、2点目でございます。2点目として、申し上げたいのが、富国強兵はいらない。富国強兵はいらない。必要なのは諸国共生。諸々の国々が共に生きるでございますね。3点目、戦争をもたらす正義はいらない。戦争をもたらす正義はいらない。そして必要なのは平和と抱き合う正義。でこれで3点目まで終わりまいりました。4点目、それはすなわち、盾、平和をもたらす女神たち。この、4つの思いを本日は皆さんと、共有したいというふうに今は思うのでございます。で、集団的自衛権はいらない、必要なのは集団的不正の誓いと、これはこの集まりの中ではもとより言うまでもないことでございますが、昨日から今日への意味軸の展開の中で、皆さんしっかり、把握しておいでの通り、とんでもない勢いを持って、この集団的自衛権なるものを、行使できる方向に、政府は、世の中を持っていこうとしているということで、この、ご利用しぶりというものには本当に驚くべき、ところがあると、思います。最も、あのご利用しの中にはそれだけ焦りも表れているかなという気が、いたします。本当に今、力強く市民たちがこの、強いこの忌避反対の姿勢を、日々示されている。それだけになんとか、こういう格好で、逃げ切ってしまわなければならないというこの、思いが、もう安倍首相とか、この河村さんとかが異様な目つきの中に、その焦りぶり、が、現れているかなと、こういう気が、いたします。ですけど、人間が焦ると何をやりだすかわからないので、その辺は非常に警戒をしておかなければいけない、こういうふうに今思います。そもそもこの集団的自衛権という言葉自体がに大いなる定義矛盾が私は潜んでいるというふうに今思いますね。自らを守るのでありますから、それは自らという、個々の自らたちが自らを守る、それが、自衛権こういうものであるということであれば、それを集団的に担保するっていう発想は本来であればありえない、ことであって、あれは集団的自衛権ではなく、実はその、他国が攻められているときに、その、武力行為に対して、それを阻止すべく、要は参戦していくということでございます。これは集団的自衛権ではなくて、集団的派遣権といいますか、集団的な防衛体制に参画するということを意味しているわけで、ありますが、そういうものを集団的自衛権という、ものの言い方の中で、実現していこうという、そこにそもそも大いなる欺瞞があると
というふうに言えると思いますし、まあ、そもそも仮に個別的な自衛権というものであるにせよ、それが一応権利としては持っていても、それをまあ封印するということをあえて宣言しているのが、まあ、日本国憲法の憲法9条というわけでございまして、まあ、力強くあえて自分でその、まあこの自分に与えられている権利をも放棄することによって、まあ戦争に至るプロセスに二度と再び踏み込まないということを、まあ、宣言している。この、まあ、本当に、まあ、世界に冠たるこの、まあ見識の高いこの、まあ、ポジションというものを、まあ、日本だけが、まあ、前面に出しているということに対して、それと全く違う論理を、まあ、どんどん前面に出していこうとしている。これに対してはもうひたすら、まあ、怒り、が、まあ、高まるばかりという感じですね。もう本当にむしゃぶるいがして、まあ、来る感じでございます。まあ、平和主義を考える中でむしゃぶるという言い方をちょっとあまりないですけれども、まあ、非常にこの、まああの人たちがやっていることを、まあ、この目の当たりにしていくと、なんかどんどん戦闘意欲が湧いてくるというので、ちょっと自分自身がやや定義無人な感じになってまいりますけども、まあ、ある意味ではそういう意味では今の、状況というのは私にとっては非常に、まあ気楽というか、ある意味で気分がいいとこういうところがありますね。と言いますのも、あの、まあ、民主党政権時代、まあ、本当に民主党も何たる低下だったというふうに思いますが、あの彼らが政権を取っていた時代はですね、時代というか今の間はやっぱりあんまりこの、まあ、完膚なきまでにとことん悪口を言うわけにはいかなかったという面が、ありますよね。まあ、失態に失態を続けている姿を見ながらも、まあ、あの全面的にこのやっつけてしまうわけにはやっぱりいかないという、まあ、事情があったわけで、なかなかその辺をこの、まあ処理するのが難しかったのではないですか。まあ、今やもう何の遠慮もなく、まあ、やっつけられるというので、まあ、声高にこのアホノミクスとか言って対抗して、いい気分になった。ちなみに最近はこのもうもはやアホノミクスでさえも飽き足らず、アホノミクスのアの前にドをつけて私の認識は至っているのでございますが、まあ、そういうのを別にこうそのまんま言えばいいので、まあ、非常にストレスがたまらないので、まあ、今日この頃でございますが、まあ、そういう怒りを本当に今しっかりぶつけていかなければいけないというふうに今思います。今まさにこのグローバル時代が必要としているのは集団的自衛権ではなくて集団的伏線の誓いなんだというふうに今思います。そしてもう全く本当にこの今我々にとっていらない不必要なものが国防兵でございますけれども、この安倍政権が目指しているものというのはもう本当に国防兵そのものだとしか、まあ、考えられませんね。このアベノミクス、すなわちアホノミクスで布告、そして憲法改正で強兵という、そういうこの、まあ、方向感というのを、まあ持っている。その方向感だけで邁進しているのが彼らだというふうに今本当に思う、ところでございます。まあ、あのそれもですね、まあ彼らにおける布告強兵、まあその話に入る前に、まあ、やっぱりそこが布告強兵が目指すところなんだっていうことを、しっかり我々は、まあ、この肝に銘じて、あの人たちが繰り出してくる、まあ、成長戦略であるとか、まあ、企業減税のお話とか、そういうのも全部その、まあ脈絡の中で捉えて見ていく必要があると思います。女性の活躍を、まあ、プロモーションするとか、輝いてほしい、女性たちに輝いてほしいというような言い方もやっぱりその布告強兵の路線にかなう、女性たちがそれにかなう方向性を持って輝くことを、まあ追求しているとこういうことで、まあ、あるだろうというふうに今思います。まあ、そういう意味ではどんな女性たちに輝いてほしいのか、
どんな女性たちに活躍してほしいのか、というのは、おのずと、分かる、感じがいたしますよね。例えばあの人とか、感じが、頭に浮かんでまいりますよね。桜井よし子さんとか、という、ございますけど、春日は何かしさんとか、そういうのだと思います。だからそういうこの流れで全てのことが考えられている。この雇用構成とか、労働時間の話とか、ああいうようなこともみんなそうだっていうことを、我々は、忘れてはいけないというふうに思います。徴兵のための布告の路線にかなう人たちが、仕事がやりやすいように持っていく、そこが、彼らの根底にある狙いだということを、決してそこから我々は、目を離してはいけない、というふうに思うのでございます。そして、今もちょっと申し上げましたけれども、彼らにおける布告強兵は、これは間違いなく強兵のための布告であって、布告のための強兵でさえもないと、いうことをつくづく思います。かつてこの布告強兵という言葉が生まれた、明治維新の、時代、というのは、国を富ませるためには強兵が必要だと、一応そういう問題意識だったわけですね。でこの当時の列強たちに、こうした日本が散色されてしまって、惨めな国になる、国民になっていく、日本人たちの、人権が侵害されるというふうにならないためには、やっぱり強兵が必要だ、この認識自体もちろん問題ではありますが、しかしながら、あの当時の、人々の認識としては、それはそれで、それなりに分かる面があったと思います。やっぱり布告のためには徴兵がなくてはいけない。で、布告のためには殖産興業が必要だという、そういうロジックの中で、この、オリジナルバージョンの布告強兵という言葉は使われていたということだと、思いますけれども、しかしながら今の日本においては、この安倍政権の、発想においては全然それとは違いますよね。あくまでも強兵が、可能になるようなこのベースを経済的に作り上げていくための布告というそういう認識に基づいて動いているということが随所において、感じられますね。だからこの成長戦略というのが、ありまして、昨年の6月にその骨子というかフレームが発表されまして、今月内には、具体策を盛り込んだ、成長戦略と、それを、ベースとした、骨太の方針の、というやつが、発表されるとこういうことのようでございますが、この成長戦略というものもこうですね、これはあれはもう経済政策とは決して言えない、というふうに今私は、思います。なぜかとなれば、彼らの成長戦略なるものは全く人間に目が向いていない、人を、視野に入れていないと、いうことが非常に今はっきりしているというふうに今思います、経済活動というのは人間の営みです、経済活動を営む、生き物は人間しかいないのでございます。したがって経済活動に関与していく経済政策というものは人間に目が向いているのが当たり前でございますが、このミックス、すなわちアホのミックス、においては全く人間を、意識しているとこういうことが感じ取れない。いかに、人間軽視の政策パッケージであるか、政策スタンスであるか、ということは、これは昨年の6月ですが、ちょうど1年前に今安倍首相が自らスピーチという形でこの成長戦略の骨格を、発表いたしました。その中身は首相官邸のホームページにもアップされておりますから、ご覧いただくことができますが、その中において、彼らにおける人間軽視ぶりが非常にはっきり現れております。というのもですね、安倍さんの成長戦略スピーチの中にはですね、人間という言葉が実はたったの一度しか出てまいりません。
小1時間ほどのスピーチだったろうかというふうに思いますが、その中でそのスピーチを通じて人間という言葉がたったの一度しか、出てこない、成長戦略という彼らの、経済政策の要、例の3本の矢の3本目の矢とかいう形でこれが一番、重要なやつだという格好で、発表されたものでございました。このまた3本の矢などという芝居がかった言い方が実に気に食わないのでございますが、一応彼らはそういう言い方をしているのでちょっとだけ使ってあげればそういう、そういう触れ込みになっていたわけでありますが、この、要は成長戦略が要、成長戦略が彼らの経済政策の要だということで、そして経済政策は人間の営みである経済活動に今刀を引っ掛けていくものだというのに、あの成長戦略スピーチの中には人間という言葉がたった一度しか出てこない、ここでもうすでにその人間軽視ぶりがよくわかるわけでございますが、さらに今これで、驚いていてはいけないというので、さらに驚くべきことはですね、このたった一回の人間という言葉の登場の仕方、あのスピーチの中にどういう形で人間という言葉が出てきたかということなんです。それはこの安倍さんが1970年の大阪万博のことを話しているくだりでございました。それこそあの頃は日本経済もすごい成長してましたねっていうような感じの雰囲気の話の流れの中でございます。そこで安倍さん今ですね、あの大阪万博の会場においては人間洗濯機というものが展示されて、大いに話題を呼んでおりました、ということで、それだけなんです。人間洗濯機という言葉を発した行きがかり上、その一部として人間という言葉が一回だけあのスピーチの中に出てきたという、そういう口実にありさまでございます。人間と政治の関係はどうなっているのかとか、人間のために政策は何をするのかとか、そういうような話ではなくて、ひたすら人間洗濯機という言葉を使ったがゆえに、たまたま人間という言葉がそのスピーチの中に1回だけは出てきたという、ただ単にそれだけの話だったわけでございまして、各方向の人間、別紙的な、政策会議であるかというのに本当に今息を呑むという、感を覚えた次第で、ございました。でちなみに申し上げますと、その一方で、この人間はそういう形でこの1回しか出てこないのに、それに引き換えあのスピーチにものすごくたくさん出てきていた言葉がございました。その言葉は何という言葉だったかというと、それはすなわち世界、という言葉でした。ワールドの世界です。もともこれは総理大臣、国の総理大臣、このような経済大国の総理大臣のスピーチですから、世界に思いを馳せる場面が多々あるというのは、それ自体は大いに結構なことといえばそうなんですが、しかしながら問題はですね、この場合もやっぱりこの世界という言葉がどういう脈絡の中で登場をしていたか、ということでございます。ちなみに、世界という言葉はあのスピーチの中に37回登場をしています。で成長という言葉はちなみに言えば41回登場しています。で、これは成長を戦略に関するスピーチですから、メインテーマの成長がそれにしても41回はちょっと多いと思いますが、たくさん出てくるのは不思議ではない、ですけれども、それに今勝るとも劣らずというか、ほぼ同じ41対37ですから、ほぼ同じ頻度で世界への言及があった。それも世界を語ってもいいんですが、問題はこの場合もやっぱり世界という言葉の使われ方でございます。例えば今再び日本が世界をリードする場面がやってきたとか、今、再び日本は世界の 中心に躍り出るとか、世界最高水準を目指す日本とか、世界一企業が働き活動しやすい日本を目指すとか、世界大競争に打って出る日本とか、世界で勝つ日本とか、ついには世界を席巻する日本とか、というような言葉も出ている始末でございまして、そういう一連の世界という言葉の使われ方を見ていて、私としてなるほどと非常によく分かったことが何であったかというと、要するに、
安倍政権の成長戦略というのは、とりも直さず、すなわち世界制覇戦略なのであるということがすごくよく分かった気がいたしますね。まさにこの世界制覇の勢いを持って、強兵を支える布告を、実現しようというわけであると、そういうこの流れで、考えが展開しているんだなということが、非常によく、分かってしまった気がしたということでございます。世界制覇、世界一になる、ボクちゃん世界一になるんだもんっていう感じでございますね。このボクちゃん世界一になるんだもんっていうのは、やっぱりこの諸国共生、諸々の国々が共に生きるという、流れにものすごく反する発想ですね。ボクちゃん世界一になるんだもんっていうのは、要するに人を退けて、自分だけがこの強くなっていくという発想ですから、諸国共生とは程遠い世界の、話だということで、非常に今これは大いなる危険物であるなというふうに思うわけでございます。でこの、思い込みの激しさ、日本は日本を取り戻すんだ、どういう日本を取り戻そうとしているか、これは明らかに大日本帝国を取り戻そうとしているというふうに今、言うほかはないという感がどんどん強まりますけれども、そういうこんなこと言っているとそのうち捕まったりなんかすると思いますが、そういうことを気にしている場合ではない、のでありまして、そういう発想ですよね。ですから、そういうもうともかく強くならなければいけない、ともかく、大日本帝国を取り戻さなければいけない、ともかく成長をしなければいけない、そこにこの我らの正義あるという、この思い込みのこの激しさというのが非常に恐ろしいですね。この3番目に上げたかった声が、この戦争をもたらす正義はいらないと、必要なのは平和と抱き合う正義だというふうに申し上げましたが、ここはやっぱりすごく重要なポイントだと思います。正義と平和というのは、なんとなくセットで考えたりしがちな、言葉でありまして、それなりに相互に相性のいい、概念のように今、思いがちでございますが、実はよくよく考えてみると必ずしもそうではないんですね。ものすごくこの、ご利用しで誰もが自分の正義を追求する、自分の正義だけが唯一の正義だというので、この、自分の正義を集団的自衛権は行使すべし、という正義をドッと前面に出していくと、いうことになれば、これは正義と正義のぶつかり合いの中で非常にこの、激しくした、敵対的な関係が生まれてしまうということであって、下手をすればこの、正義のご利用しは戦争に至ると、こういうそういう恐れを秘めている、思うのでございます。そういう正義を我々は絶対的に避けなければいけないというふうに思います。でこれを考えるときに非常に思い出しますのが、思い出すある一連のフレーズが、私が思い出す一連のフレーズがございます。でそれはですね、どういうものであるかというと、実はキリスト教の、聖書の中の言葉です。私はカトリック信者なので、一応聖書も、一生懸命、お勉強したりもいたします。が、その、聖書にはもちろん皆さんご承知の通りだと思いますが、旧約聖書と新約聖書というのが2種類ございます。新しい古い契約、新しい、契約という感じですが、で、イエス・キリストが登場して以降が新約聖書ということですが、この今私の頭の中にありますこの一連の、フレーズは旧約聖書の方に登場をいたします。旧約聖書の中の詩編、というセクション、詩編の詩はポエムの詩でございます。で編はこの編集するという編集である第1編第2編とかいう時の編ですね。要するに、神を讃える、天の国を讃える、歌集みたいな感じのそういう、セクションが旧約聖書の中にはございます。でそこに今収録されております、歌詩の中の一つにこういうこのくだりが、ございます。
慈しみと誠は巡り合い、正義と平和は抱き合う、これが、まあ、神の国においてはそうで、ある、しかるべきなんですね。神の国とはそういう場所だ、慈しみと誠が、巡り合い、正義と平和が抱き合う、非常に美しい言葉、一連の美しい言葉だと思いますが、まあ、なんとさらさらと考えれば、あ、まあ、そうだよな、そういう確かに天国とはそういう場所かもしれないと、まあ、そういう感じで割合に素直に受け止めてしまえる、まあ、フランスでございますが、しかしながら、我々の、まあ、が住んでいる、生きている日常現実の中においては実際問題としてどうだと、思うと、この、言葉の重みが非常によく見えてくるというふうに思います、というのもですね、我々が今日生きている現実の中においては、慈しみと誠は巡り合うのではなくて、慈しみと誠はすれ違う、ということが結構多いのではないか、自分の誠にだけ、しがみついている人たちは、この他者の他の人たちの誠に対して慈しみを持ってそれを受け入れるということが非常に、まあ、難しいですね、この、まあ、このアコノミクスの対象がですね、自分の、まあ、誠を貫こうとすればするほど、彼は他の人たちの誠に対する慈しみが、まあ、もともとそんなものは聞くこともないと思うんですけど、どんどんなくなっていると、中国人や韓国人の誠に対して慈しみをの情を覚えるなどということは全然、まあ、彼にはできないことでございましょう、完全にこの、まあ、慈しみと誠は彼においてすれ違っていると、巡り合うことが決してない、というふうに言わざるを得ないと、まあ、思います、ね、で、正義と平和は抱き合うというこれは素晴らしい言葉でございますが、しかしながらこのやっぱりこれも我々が生きている、現実の中においては正義と平和は抱き合うどころか正義と平和はいがみ合う、というふうになってしまう、場面が往々にして、まあ、ございますよね、非常にその、まあ、典型的なところで言えば、まあ、イスラエルとパレスチナの間の状況、今日、まあ、過去からずっと続いている状況を見ればまさに、これは、まあ、イスラエル的正義と、パレスチナ的正義がぶつかり合う中で、まあ、ものすごいこう、いがみ合いが正義と平和はいがみ合ってしまう、この彼らの間における正義と正義のぶつかり合いが続いていく限りにおいて、決して、まあ、平和の、まあ、道は見えてこないと、そういうふうな、こうまあ、関係にあるわけで、まあ、ございまして、いろんなところで、この正義と平和がいがみ合う状況というのを我々は目の当たりに撮影することを余儀なくされているという状況が、まあ、非常に多々あるというふうに、まあ、思います、そしてこの、まあまあ、この憲法を、まあ、最近は本当にまともに憲法の改正、明文、条文改正、明文改正をやるということが、まあまあ、あまりにもハードルが高い、まあ、当たり前のことですけどということが分かった彼らが、この、まあ、裏口から、どんどん、まあ、憲法を事実上骨抜きにしていこうという、まあ、ことを、まあ、目論んでいるわけで、まあ、ございますけれども、まさにああいうやり方でやっていけばどんどん平和は遠のいていく、そういうことだと、まあ、思います、本当に、まあ、つくづく思えばですね、まさにこの日本国憲法、というもの、の中においては、慈しみと誠は巡り合い、正義と平和を抱き合うということが、まあ、その、 まあ、構成の中には、実は非常にこの見事にこう麗しく、実現しているというふうに今、思います、この、まあ、政権というものがあってもあえて、それを、まあ、封印していく、この武力による、まあ、物事の解決は絶対に今、まあ、その方向には向かわないという、
ああいう子どものやり方に、まあ、まさにこの正義と平和を抱き合わせようというこの、認識が非常に今しっかり、そこには、まあ、出ていると、こういうふうに今思います。まあ、あれはこの、まあ、占領下で、まあ、アメリカから押し付けられた憲法だとか、いうような言い方がされますけれども、まあ条文を読んでいけば、到底そんな、まあ、イメージは、まあ、抱きません。非常にこの特徴が高い、この、まあ純粋な思いを歌い上げている美しい日本語、によって構成されている、まあ、日本国憲法だと、まあ、思います。そこにおいてまさに私にと、まあ、ことは人間は正義と平和を抱き合っているというふうに今、こうまあ、我々としては認識すべきところであって、まあ、だからこそこれを堅実にこの、まあ、改ざんさせることを、まあ、許しては、ならないと、こういうふうに今、思います。今行われていることは本当にこの、まあ、まさにあの、この、まあ、あの麻生太郎さんが言っていた、ナチに学ぼうっていう方向感で全くそういう感じでやっていることでもないんですよね。この要するにこの憲法そのものの条文をタッチするのではなくて、いろんな事例をこうまた、挙げてこの場合はあであっちの場合はあるとかっていうようなそういう個別的なケースの積み上げ、という格好で、憲法の枠とは全然違うところで、まあ、憲法の、まあ、理念を、まあ骨抜きにしていこうとこういう、まあ、企み、それがもう本当に今どんどん、表に出てくる今日この頃で、まあ、何たることかというふうに思います。でちなみに今この話になったから、まあ、いや若干これは余談といえば余談なんですが、あの麻生太郎さんという人はですね、なんと、まあ、私が所属しておりますカトリック渋谷教会というその教会の信者なのでございますね。まあもちろんほとんど全然このミサには来たりしませんが、かつてだいぶ昔の話ですけれども あるクリスマスに、一度だけ、クリスマスのミサに今、出現をしていた時がございました。で、あの白いスカーフこの日の悪い帽子やってきていたのはもうすごい昔の話ですが、で、まあ、その後やっぱ来ないよなと思っていたら、去年か突然来たんですよね。この別に何でもそんなクリスマスとか、この復活祭とかそういう大きな、ミサではない時に突然来て、みんなびっくりして何しに来たんだこいつとか見ていたんでありますが、よくよく考えてみればっていうかその時に私はこれかと思ったのはですね、その日というのは実はこの安倍さんが靖国神社に参拝をした日だったのでございますね。だからまあそれとちょっとバランスを取るというかしたっていう、まあこの頃は要はアリバイ作りだったかなというふうに今思ったり、まあ、いたします。で、まあそういうこのまさにそういうこの、まあ彼が言っていたのはあれはやっぱり結構本気で、この、まあ、ナチスマラボって言ってたんだなっていうことが今にしてものすごく、まあよく、分かるとこういうことでございます。まあそんな方向感で、まあ、正義と平和を抱き合うというまさにこれは、だから現実の世の中を考えるとこの正義と平和を抱き合うこと慈しみと誠が巡り合うことは実は非常に難しい、だからこそだからこそっていうかやっぱりこれはなかなか神の国でないと、天国でないと実現しないことなんだなという思いを、まあ、持ったある時そういう認識を持ったわけですけれども、しかしながらその、まあ、日本国憲法の中には、この、まあ、天国においてなければ実現することが難しいことが実はそこには、この理念、として、まあ打ち出されていくとこういうものすごくこの、偉大なの発見を、まあ、したなという、感じを強めておりまして、だからこそ本当にこの、まあこれを大事にしていかなければいけないということを、まあまあ、思います。改めて強く、まあ、思う次第でございます。でそれをあの、思う中でまたまた、まあ、ちょっと、この聖書の中のまたちょっと別のフレーズを、まあ、思い出しました。
それはどういうやつかというとですね、これはやっぱりこれも旧約聖書なんですけれども、イザヤの予言というセクションに出てくる言葉です。イザヤというのは、予言者なんですね。神の、この言葉を託されて、イスラエル、ユダヤの民に対して、どういうふうに今、生きていけばいいのか、ユダヤ人というのは、どのように生きていくべきかっていうようなことを、人々に一生懸命こう、布教するというか、語る預言者の位置づけにある、何人かというか結構たくさんの預言者が旧約聖書には登場いたしますが、その、中の非常にこの、大きな、力を持っているとこういうふうに言われた人でございますが、そのイザヤの預言の中に、こういうフレーズが出てまいります。人々は、剣を打ち直して好きとし、槍を打ち直して、桑とし、そして国々は、もはや、お互いに対して、剣をあげず、そして二度と再び戦うことを学ばない。こういうフレーズが出てくるのでございます。これ二度と再び戦うことを学ばない。この言い方は本当に素晴らしい言葉だというふうに思いますね。戦うということを学ぶことを放棄する。まさにこれが本当の戦争放棄ということだと思います。我々はこれを本当に貫き通していく。だからやっぱりその日本は、この日本国憲法がある限りにおいては、二度と再び戦うことを学ばないというこの心意気もまた、貫いている。それが日本だ、ということに今なるわけで、世界中で、差し当たり日本がだけがそうですけれども、その二度と再び戦いを学ばない、正義と平和を必ず磨き合わせる、そういう思いを持っている人々が、このいるとこういうことはどんなに、世界のために今、素晴らしいことであると同時にどんなに必要であることかということを、我々は、忘れてはならない。それほど、重要な、ものであるわけでございます。それを、このああいう盛り押しと、裏打ちからの、詐欺的なやり方で、骨抜きにしていってしまおうという流れに対しては猛烈な勢いを持って、打倒していかなければいけない、ということで、隠して立ち上がれ、平和をもたらす女神たちと、申し上げたところでちょうどお時間です。勝訴です。
私は実は原告団の一人です。で、主文、被告は関連です。大井発電所の原子炉を運転してはならない。すごいですね、きっぱりはっきり。こんな裁判官が今でもいたのかと思うんですが、そこでですね、ちょっと、その判決文の一部を今度名文なのでね、原文に当たっていただければいいと思うんですが、ご紹介したいと思います。生存を基礎とする人格権は全ての法律分野において最高の価値を持つ。で、原発の稼働は電気を生み出すための単なる経済活動に過ぎない。憲法上は人格権の中核部分よりも列位に置かれるべきである。これは裁判官に聞かせたらいいかなと思います。で、私ね、これ聞いてね、ちょっと愕然としたことがあるんです。私もね、命か経済か金か安全かって言ってきました。でもね、これを言った途端、二者択一、二項対一の罠に私自身が絡められてたんですよね。こんなものね、二者択一にしちゃいかん。次元が違う。比べてはならない。で、生命の安全というものを他のものと比べることなどできないということをこんなにきっぱりはっきり言った人がいてね。で、この人はですね、裁判所についてこんなこと言ってます。この原発においてこのような危険性が あるとしたらですね、福島原発事故の後においてこの判断を避けることは裁判所に課された最も重要な責務を放棄するものに等しい。で、これはね、これまで司法が原子力村の共犯者であったことを認めた文章です。で、司法も共犯者だったんですよ。で、私は福島の原発事故が起きてからね、裁判官の中で内心じくじたる思いをした人たちが何人もいるはずなんだ。で、こういうきっぱりはっきりした、判決が出て、で、司法は生きているという、こういう判断が出ました。で、私は実はこの原告の一人なんですけどね、原告の中からね、大井原発から250km 圏内に居住する者に当てはまるんです、私。で、私書けなかったんですよ。で、上告しました。してます。250km 圏外のね。で、250km 圏内ってどれだけかご存知ですか？福島第一から 250km 圏内に首都圏が入ります。で、時ね、首都圏に避難命令が出る可能性があったことをですね、総理だった菅直人さんが、東電福島第一原発事故に際して総理大臣として考えたことっていう本の中で本当にもう、もう身の毛もよだつような地も凍るようなことを書いておられます。首都圏に9000万人が住んでます。その9000万人に避難命令がしてどういうことが起きますか？どこに行けばいいんですか？で、日本は沈没して二度と再び債務上はないであろうとまで思ったって、彼は言ってましたね。そのぐらい未曾有のとまさに言ってました。あ、そうさ、未曾有の危機を私たちは迎えたわけですけども、まあそういう、中で私たちが、こんな世の中に誰がしたっていうところまで来ちゃってたわけですね。で、私は実はこういう本を書きました。日本が変わる、女が変える、何してお時間にしか例がないもんですからね。で、この中に浜さんにもお出ましいただきました。で、12人の私が尊敬する女たち、あ、それですけどね、ちょっと冷房を弱くしてほしいんですけれど、寒いんね。石黒美智子さん、佐々木久枝さんのような方が入っておられます。一人立った一人、田中真紀子さんが入ってるのは今から思える予定だったかなするんですけど、でも少し前まではね、
勝利に最も近い女と言われていたのに、まあ、世の中の運転兵は激しいもんです。で、私高村薫さんって方会ったことなくて、ファンの人いらっしゃる？私はね、高村さんと親父向けの小説書く人で、所詮私には縁のない方だと思ってたんですが、なんて興味持ったかというとね、あの方ね、1992年に神の日という名前の驚くべきね、原発テロを素材にした小説書いておられて、私はね、3.11 の前まで知らなかったんですよ。で、3.11 の後に初めて愕然として気がついて、あれは原発のテロができる、しかもたった一人でもできる、すさまじい小説ですよ。でね、仰天してね、でね、92年の段階でなんでそんな想像力を高村さん持てたんですかって聞きたかったんです。で、あの方関西の人です。で、高浜ってね、日本海側がね、海水浴に行く場所なんですよね。で、そこでね、向かい側に高浜原発見えるんですって。で、陸路はね、何重にもブロックされててセキュリティが厳しい。だけど海側はスカスカで、少女だった、まあ、少女じゃないかも、大人になったか、高浜さんは何と思ったか、これならやれる。すごいね、作家の想像力ってやっぱすごいです。その後彼女は2000年代になってですね、心理アオーって書いて、陸奥小川開発を題材にして、青森県選出の地方代議士を主人公にした、長大の本を書かれました。この中にね、漁業組合の理事長が漁業権を売る交渉に走り回るっていうところが出てくるんですよ。その時の私ね、表現、作家の表現ってすごいと思って、忘れられない一行があります。それ何かっていうとね、漁協の理事長が漁業権交渉するのに、口の中に泥をして、泥を詰め込んで走り回ったあの日々、すごいでしょうか。あ、もうちょっと正確に思い出した、さっきメモに落ちてるんで、口に泥で蓋をして走り回ったあの日、すごいです。もう本当にこれ読んだだけで口の中にジャリって嫌な感じが伝わってくるでしょ。で、まあ、こういう小説を書いた人なんですね。で、まあ、そういう人たちと12人話し合った結果なんですが、その中で最年長の方は、まあ、瀬戸内寂聴さんなんですが、瀬戸内さんは、その前年に大病なさって、もし前の年に死んでいれば 3.11 を味わわなくても済んだのにとおっしゃった。で、瀬戸内さんが、仏教徒、お坊さんですからね、被災地に入られたあのお年で、でも瀬戸内さん、いいですね、私たち社会学者にはどうしても言えないセリフが信仰者である瀬戸内さんには言えます。それは、あの世であなたの愛する人が待ってらっしゃいますよという一言です。浜さんにも言えるかもしれません、私には言えません。で、それを言ったら何とおっしゃったかというと、いや、それを言えるようになったのはごく最近のことで、得度した時には信じられませんでしたっておっしゃったんですが、で、今はそう信じられるようになりましたとおっしゃったので、私つい余計なこと言っちゃったんですよね。瀬戸内さん、あの世に行って会うと具合の悪い方もいらっしゃるんですで、この中でですね、年長の方ほど日本の将来に悲観的っていうことがよく分かりました。で、沢地久枝さんは、日本はもうダメですとおっしゃった。で、石村美智子さんにお会いしたら開口一番こうおっしゃった。福島は水俣のようになるでしょうとおっしゃった。で、この二人が何とおっしゃったか、本当にね、不吉な予言をなさいました。このままでは第二の福島、第三の福島がきっと起きる。なんか預言者みたいな顔で言われるとね、そぞっとしますよね。まあ、でもこのままではって
というのは私たちが、今の日本を、このままにしとけばということなんですね。でこんな日本に誰がしたというとね、もう私たちは言い訳無用のこと ところに来ています。私は高齢者になりましてね、人生100年時代って言ってもね、高齢者になれば3分の2過ぎてるんで、もうもはやですね、過去の自分がやってきたことを取り消すことができません。でそうすると、まあ、昔はね石投げてこんな日本に誰がした親父うぜって言ってたのがすまなくなっちゃうんですよ。私がその責任を引き受けるしかない。で特に今若い女の人たちに対してね、若い女の人たちは本当に苦境に陥っています。で、ちょっとお字書きばっかりやってるようなのはこんな本も書いたんですが、女たちのサバイバル作戦で、ジョジョ格差というものが生まれてね、でそこに、この帯にこういう文章が書いてあります。総合職も一般職も派遣社員もなぜつらい、追い詰められても手を取り合えない女たちへ。でこの30年の間、私たちが見てきたことっていうのは女の雇用崩壊でしたね。今非正規労働者は労働者全体の3割で、その非正規労働者の7割が女、働いてる女の 58% が非正規、新卒女子の5割以上が非正規。お届くべき世の中に私たちは若い女性を迎え入れなければならないことになっている。その若い女たちから私たちのもとにこんな日本に誰がしたって詰められたらどうしたらいいんですか。ごめんなさい言うしかないんです。ごめんなさい、力が及ばなかった、反対しなかったわけじゃない、戦わなかったわけじゃない、だけども力が及ばなかった。で私はこの本の後書きにこう書きました。申し訳ない、ごめんなさいって書いた。で20代の女の読者から感想をもらいました。電車の中で呼んでいて、後書きまで来てごめんなさいって言葉に出会った時に泣いちゃいました。でなぜかっていうと、大人の女の人からこんなにまともに謝ってもらったことは初めてだって言ったんですね。で、まあ、そうするとこんな日本に誰がしたっていうことの中にこうやって国土を汚してしまった、もう誰にも責任転嫁できませんよ、私たちが汚したんだから。でだとしたら、それをねこの状態になるまで見過ごしてきた責任、座視してきた責任っていうのがある。で、若い女の人たちの現在の苦境ですよね、若年女性の貧困問題っていうのが取り上げられてますけども、食えない女たちを、これだけ生み出して食えない女の子たちが風俗に行ってる、もう私たち食えなくても風俗受け入れてくれませんってそういう世の中を座視することで作ってしまった。なぜか雇用崩壊を私たちは見過ごしてきたからですね、あるいは原発の推進を私たちは見過ごしてきたからですね。で浜さん先ほどね、本当に、神父さんのお説教みたいなことをおっしゃいましたけれども、ナチが登場した時に、それに抵抗しなかったあるいはできなかったある教会の関係者がこういうセリフ言ってます。ちょっと私の名前正確じゃないんだけどね、こんな文章でした。ナチが同性愛者狩りをした時には、教会は反対しなかった。なぜなら教会は同性愛を認めなかったから。ナチが共産主義者を、逮捕した時には、それに教会は反対しなかった。なぜかな、教会は共産主義にも反対してたから。ナチがユダヤ人狩りをした時にも教会はそれに反対しなかった。なぜか、教会はユダヤ人ではなかったから。ナチがいよいよ教会を迫害し始めた時、手遅れだったという恐ろしい文章を残しておられます。で、まあ、こういう、ことが続いてくると、やっぱり不作為の罪、黙っていた罪っていうのがあるんですね。
で、今日は声を上げる女たちなんですけども、そうなるとね、行動した女はもう黙らない、私たちはもう黙ってないっていうね、小熊英治君にね、原発を止める人々っていう素敵な本があります。現在私たちは原発のない日本にいるんですよ。すごいでしょ、ね、でその原発を止める人々っていう、その中でね、金曜日の官邸デモに出かけた人たちの声を拾っています。で、その声、拾った声をいくつかご紹介したいと思うんだけどね。沈黙はすなわち同意、子供に恥ずかしくないように生きたい、こんな目にあってもなお一つも起こらないようなそんな人間でありたくない、なかったことにしたくない、愚かな国民と呼ばれたくない。で、デモに行った人たちは何もしなかった自分はもういない、歩き方を知った私たちはもう立ち止まることはない、こんな人たちがこれだけ言うのに、あの選挙の低たらくが選挙の結果にもがっかりしなかった、こういう積み重ねで日本は来ているんだからがっかりする暇なんぞないぞやっぱり動いてる人は希望を持ってます。で、その希望の一つは、今回裁判官の声によって、叶えられました。で、そういう動きが全国にあるからこそ私たちは立ち止まらずに歩いていけるんですけれども、で、そういう中でですね、ついに上野は最近、憲法などを論じましてですね、上野千鶴子の先見論などという本が後ろに置いてあるんですが、この本を出しましたらですね、知り合いからメールが来ました。上野さんが憲法を論じるとはそこまで世の中が行き詰まってるんですかひどいですね。いやもうつまりこんなことで憲法って、まあ、あって当たり前、空気のようにそこにあるもんで、わざわざ論じなくて済むはずのもんだったのに、論じざるを得ないところまで私たちの側がコーナー際に追い詰められちゃったんですよ。で、もうしょうがない、論じちゃったんです。で、私のところにね、論じてくれっていう人が来たからね。で、この中で私はね、護憲でもなく改憲でもなく第三の道っていうことを言ってます。で、護憲派っていうのはね、黙ってんのが一番だから触らないようにしよう、こういうのをね、守旧派っていうんですよね。保守派と言うんですよ。保守派の一番正しい振る舞いは何もしないことです。保守派の目的は今が変わらないこと、現実が変わらないことですから、何もしないことが保守派の最も正しい振る舞いなんですね。ところが変えたい変えたいという改革派の機種がいるわけです。安倍ちゃんという人がね、だから改革派になっちゃったんですよね。で、保守と改革のお株が完全に逆転しちゃった。で、じゃあ変えたい変えたいって言ってるのが、じゃあ変えるっていうならもう一回ね、憲法を見直そうじゃないの。で、見直すとしたらどんな風に変えるかを、あんたの自由にはさせない、あんたの勝手にはさせない、私だって考える権利があるというのを主権者である私が、言う権利はあると思って、書きました。で、憲法を変えようとという動きはね、歴史の中で、過去にも何度もあります。で、その中でですね、やっぱり日本国憲法、今の憲法をの価値を、最大限に認めた人たちがいる、その人たち、沖縄の人たちですね。で、私ね、この本の中でお得なことがあるんです。とってもお得なことが、それはね、沖縄の人たちが、日本から独立しようと思った、独立するときにまずやることは憲法を作ることです。その憲法、沖縄の憲法草案、琉球共和社会憲法草案の全文がこれに載ってるんです。お得ですで、そのね、一部だけをご紹介します。なんで沖縄は祖国復帰したかったか、というと、祖国復帰さえすれば
憲法9条が沖縄にも適用されるに違いない、この期待が彼らにあったからですよ。あの憲法のもとに自分たちも入れると思ったから、憎んでも憎みきれない日本を祖国と呼んだんです。で、その祖国復帰と称するものから10年経った1981年に、この琉球共和社会憲法草案が出来上がっています。その文書の一部を、ご紹介します。国民的反省に立って戦争放棄、非戦非軍備を冒頭に掲げた日本国憲法と、それを遵守する国民に連帯を求め、最後の期待をかけた。結果は無残な裏切りとなって帰ってきた。日本国民の反省はあまりに底浅く、淡雪となって消えた。我々はもうことほとに愛想が尽きた。で、私はこの本の中で、自分の本の中で書いてます。私たちは愛想を尽かされた国民であります。で、その後もっと激烈な言葉が書いてあります。交戦国日本よ、戦いを好む国です。交戦的日本国民者と権力者どもよ、好むところの道を行くがよい。もはや我々は人類敗滅への無理心中の道行きをこれ以上共にできない。これがね、30年前の文章ですよ。30年前の文章を私たちは今どんな思いで聞かなきゃいけないんでしょう。この予想通りの方向に動いてきてますよ。愛想尽かされたところか、好むところの道を歩みつつあるというのが、今の現状ですね。で、そういう状況が今来てるわけです。で、その中でね、憲法改正って改正っていうのはもう本当に戦後何度も何度も、出たり入ったり、引っ込んだりしてきました。で、今から10年前にもですね、憲法改正、その時も自民党草案が出たんですが、今とは別なのが出たんですけども、その時にね、そんなに憲法を変えたいなら、じゃあみんなでね、憲法改正運動しようよっていうね、で、まず全文作ろうよ。で、憲法の全条を全部誰かが作り変えるのは大変だけど、全文はあのぐらいの文章だから全文ぐらい作れるだろうって言ってね、私たちが作る憲法全文というね、特集キャンペーンを、今はなき中央公論がやりました。で、よくやったと思うんだけどね、やったのが大塚英二君という、自称戦後民主主義者なんですけどね、この人がですね、私たちが作る憲法全文というのを雑誌のキャンペーンで全国から、募集しました。で、その中でもう老いも若きもいろんな人が、応募してきた中にですね、17歳の女子高生っていうのがいたんですね。福岡彩子ちゃん、私毎回言ったんですがね、2012年に17歳だった福岡彩子ちゃんは2014年の今日29歳になってる。29歳、古市のびとし、あれはなんか憲法小道具って名前なんだよね、あいつはね。で、彼と同い年の若者なんですが、誰か知ってる人があったらいいだろう、私に当てて教えてください。29になった福岡彩子ちゃんに会いたいな。で、その福岡彩子ちゃん優秀賞を取りました。これを今からご紹介します。で、なぜ優秀賞を取ったか理由ははっきりしています。上野が審査員だったからですでね、今から言いますよ、短いです。全くもって大したことのない、世界的に見てそこそこの国がいい、世界なんていう単位で立派で一番になる必要はあるのか、私たちから見て一番幸せになれる国、そうなる必要は大いにある。素晴らしい。これがね、17歳の少女のね、日本の将来についてのビジョンですよ。せこいデフレ型だとか思われます、17歳っていうと本当に細胞が目を拭くようにもう弾けるような若さを持っている人が未来にこんなしょぼい、
ビジョンしか持てないのかとは私は思いませんでした。これこそ小規模ビジョンで、富国強兵、強兵や、世界でナンバーワンの覇権主義になろうとしない、小規模ビジョンが、でこういう若者たちにこそ未来を託すことができるし、こういう、ま、若者たちこそが未来を担うことができると思って、彼女を優秀賞に選んだんですが、ちょっともう一つだけ、中学3年、藤井里奈ちゃんっていう、どっちも女でね、女の子っていいこと書くね、本当に。ちょっと読みますね。これもすごいいいんですよね。生まれてきた時から平和。朝起きてくればいつものようにご飯がある。学校へ行けば当たり前のように友達がいて、勉強して家に帰り、またいつもと変わらない朝が来る。同じ間にして、これが平和だということも気づかないで。これが普通なんだと思っていた。このままでいいんだろうか。これが平和だということも気づかないで、失われた普通の日常というものがどんなに貴重で、どんなにかけがえのなかったものかを、今福島の人たちほど痛感している人たちはいないはずなんですね。で、里奈ちゃんはこれが普通なんだと思っていたというその普通を今脅かされてるんですよね。で、この里奈ちゃんもどんな大人になっただろうかというふうに思うんですが、で、そうこう思ってるとですね、最近届いたばっかりの本なんですけどね、高校生記者が見た原発ジェンダーゆとり教育、なんと灘高生です。で、東大進学率が高くてエリート官僚になる予備軍の高校生たち、男子高校生が何考えてるかっていうとですね、3.11 で僕たちも考えてみたっていうですね。で、これがなかなかね、いいこと書いたんですよ。まだ高校生だから考えなくていいなどと思っていません。むしろ逆、僕たちが高校生だからこそこの問題について考えなければいけないのだと思ってます。今まで原発を受け入れてきたのは僕たちだって言ってるんです。まあそこまで言わなくても、少なくとも原発のこれからに関しては僕たちの世代に責任があると。僕たちの世代がこれから大人になる中で原発についての政策を左右できるのは今しかない。で、これから原発を運転するようになるのも、万一再び事故が起きた時に被害を受けることになるのも、放射性廃棄物の処理を考えなければいけないのも僕たちの世代です。で、私はこれをもらったので、受け取りのお礼状を出しておきました。そこにこう書きました。こんな風に考えた君たちが10年後、20年後、どんな大人になったか見てみたい。どうしたかっていうと、私はとってもセンスのいい、感じのいい、若い人たち、特に男子学生たちが、いつの間にか社会化ではなくて会社化していったのを目の前でたくさん見てきたからです。で、でもこういうものが彼らの中に刻印されるでしょう。で、そういうことを、考えるとですね、僕らにも考えさせてくれ、僕らにも選ばせてくれと彼らには言う権利があるんです。なぜか自分たちの運命なんだから、だから先見論なんです。語圏のように、もう触るな、断りするな、議論するなって言って人を封じ込めるのではなくて、みんなが主権者としてどんな憲法が欲しいのか、どんな日本を作りたいのかをやっぱり本当に口々に語らなきゃいけない、そういう時代だというふうに思います。にもかかわらず、例えば原発を国民投票にかけようといったときに反対した人たちがいたんですね。なぜか、やったらとんでもない結果になったらどうするんだ、これは私たち民衆を信じられないエリートの愚民主義と言います。私たち愚民なんです。愚民だから何に選ぶか分かんない、愚民だから私のように、騙されるかもしれない、愚民だから安倍を選んでしまうかもしれない、愚民だから橋本政権を作ってしまうかもしれないというふうに、心配する人たちがいるんですね。でも私たちがやるべきことは
私たちが愚民からどうやって脱するか、じゃあ私たちの周りにいる人たちに、どうやってこういう言葉を伝えていくか、だから声を上げようっていうのは安倍に対して声を上げようっていうだけじゃなくって、政権に対して声を上げようっていうだけじゃなくって、上げるだけじゃなくて横に伝えるっていうことが絶対に必要だっていうふうに思います。で、本当に隣にいる人、周りにいる人にどうしよう、どうしたらいいのとかね、こんな世の中にどうしてこうなっちゃったの、あなたに私に責任はないのっていうようなことを言っていかなきゃいけない、そういう時代が本当に来てるんだっていうふうに、私は思います。で、そういう中で、今その集団的自衛権からいうね、戦争をするための根拠を作ろうとしている人たちがいるんですけれども、その人たちにとって最も大切なのは安全保障です。この安全保障は国家安全保障と言いますね。で、これに対して、新しく登場してきた概念が人間の安全保障という概念ですね。で、人間の安全保障は国家安全保障と対立する概念です。で、人間守るために国があるのに、国守るために人間が犠牲になっていい理由は何にもない。次元が違う、比べてはいけないんですね。で、そのことをハムさんがはっきりおっしゃいました。神さんはちょっとごめんだけどねでも神さんなさなくたって、人間の生命を、他の、経済的な価値や、あるいは、国家と引き換えにしてはいけないという、そういうことを私たちはきっぱりはっきり、言わなきゃいけない、というそういう時期に来ているというふうに思います。で、ちょっとあんまり時間もなくなったんで、いくらか私コマーシャルもしたいと思うんですが、皆様方のお手元にね、こういうパンフレットが出てます。これが今私たちのやっている、NPO ウィメンズアクションネットワークウェブサイトなんですね。で、この声を上げていく、声をつなげていくっていう時にね、今、先ほどこの本で紹介した通り、女たちって一言で言っても、女たちってなかなかつながれない状況に置かれちゃってるんですよね。で、特にもう今日見てるとね、たくさんの方来てくださって嬉しいんですが、悪いけど平均年齢高そうで今ね、本書いても若い子読んでくれないし、新聞も彼らは読みません。でもうネットが彼らの主たる情報源です。でネットの世界に出ていかない限り、私たちは声を伝えることもできないというので、万やむを得ず、背水の陣で、ネットの世界に進出しました。これがウェブサイトの1なんですが、この1の海の親にサンバ役やったのは橋本徹くんです。なんでやねんというのは、橋本徹くんが府知事になって最初の年にやったことが、大阪府立男女共同参画センタードーンセンターの売却決定だったんです。で、これに反対した人たちが「すっきゃねんドーンセンター略称好き論」という運動をやって、その運動の中核メンバーが私たちの仲間です。で、その後橋本君は府知事から市長に変わりました。今橋本君がやっているのは、大阪市立男女共同参画センターの統廃合です。橋本君にはお師匠さんがいます。石原慎ちゃんです。で、石原慎ちゃんが99年に都知事になって最初にやったこと、東京都女性財団の解散命令です。で、この10年以上私たちはやられっぱなしてきたんですね。で、こういう人を権力の座に押し上げてしまう富と府民と大阪市民というのがいて、で、実はそのドーンセンターに日本で最初の、女性の本屋さん、ウィメンズブックストアというのがありました。そのウィメンズブックストアがバイナモエズ閉店に追い詰められて、コーナー際に追い詰められて売って出たのがこの
ウェブサイトです。で、創業者は、その、創設者にあたる人は、その女の本屋さんの初代の店長であった中西豊子さんという私たちの仲間なんですが、彼女は今80歳。この80歳の彼女が何を言ったかって言ったら、これをやられるのは、私は死ねんと言った。で、私で若いもんが、まあ、それ80から見たら私は若いもんが、私で若いもんが巻き込まれたというのが、このサイトでございます。ぜひ、アクセスして仲間になっていただきたいんですが、まあ、もう一つはですね、ここにチラシがもう一つ入っております。何を恐れるってすごいですよね。ものすごいタイトルです。で、これはですね、今、私たちが協力して作ろうとしているフェミニズムの、リブとフェミニズムを担った第一世代の女たちのドキュメンタリーフィルムなんですね。で、松井久子さんという監督さん、オリーメ、レオリーを作った監督さんが今取材してくださってます。で、なぜこういうことを考えたかというと、やっぱり高齢化なんです。リブから40年、上野も順調に年を取りました。で、上野も高齢者になりました。で、私より上の世代の方たちは順調に加齢しておりまして、そのうち一部の方はぶっこ者になっております。それから一部の方はちゃんと認知症になっております。急がなきゃいけないんです、まだ間に合ううちに。で、その記録を今の間に映像に残しておこうというふうに、頑張っておきますので、これもご協力くださいましたら本当に嬉しいございます。で、こういうことをしながら、私はやっぱり今どうしても伝えたいことっていうのはね、本当にこれからの日本ってこんな日本に誰がしたのつけを払わされるっていうのは、これからここで、成人していく若い人たちですね。で、そうすると、私はここにいる人たちはもちろん声を上げるためにここに来ているんだけれども、世代をつないで声をつなぐ責任が皆さん方にはあると思います。で、本当に、私たちこうやって、毎年私たちのこの集団が、毎年毎年1歳ずつ平均年齢が上がるというね、こういう状態でいいのか。ですが、私たちが私たちの思いや声を次の世代に、きちんと伝えることができるかどうかということが、本当にこれからの日本の運命を変えるというふうに思っているので、私たちはもはや、責められる側です。責任を問われる側です。で、これから日本を本当に作っていってくれる若い人たちとどうやって手をつなぎ合うことができるかということを、皆さん方もご一緒に考えていただきたいというふうに心から思って、私の話を終わりたいと思います。ご清聴ありがとうございました。